サントアマミーはベルギーの歌手サルバトール・アダモの楽曲。作詞、作曲ともに雪が降るなどと同様にアダモ自身が手掛けた。アダモが当時19歳だった1962年に発表され、翌1963年にベルギーで大ヒットした。日本ではコシジ・フブ,ブキが歌唱したものがヒットしたことによって知られている。日本では 岩谷時子の役詞により、小地ふぶが歌ったものが特に有名である。1964年に発売された腰路版のシングルレコードには、愛しているのにというサブタイトルが付けられている。小地は三刀アマミーを自身のリサイタルやステージなどで必ず披露し、愛の参加やラストダンスは私になどとともに、小地の代表曲の一つになっている。また、 1964年の第15回 NHK 紅白歌合戦では、コシジによって本楽曲が歌唱された。岩谷による役詞では、コシジフが歌唱するにあたって、主人公を女性に置き換えた大人の女性の恋の歌になっており、アダモ自身の少年時代の失恋を描いた原始をかなり威訳したものになっている。あとにロックバンドの RC。 サクセションも本楽曲を歌唱している。歌詞はコシジが歌った岩谷の役詞をベースとしているが、ボーカルの今和の清志郎によって一部改変されている。RC、サクセションによるカバーバージョンは、フジテレビのドラマ、やっぱり猫が好きのエンディングテーマ、日産自動車の企業 CM 曲や映画、バカ野郎、シリーズの主題歌として使用された。また、 富士テレビのドラマ、古畑忍三郎の主人公、古畑忍三郎は本楽曲を数少ない歌のレパートリーとしており、ドラマ内でも歌唱されている。また、同ドラマの第11回、さよなら DJ の反抗シーンでは本楽曲が流れていた。テレビ朝日系列ドラマ、腰地吹雪物語主題歌、大地真央と滝本美織が歌唱。 収録曲さんとワマミーチャンスが欲しいの。ありがとうございます。